この動画は NASA アメリカ航空宇宙局の火星探査車パーサビアランスがハザードカメラで撮影した画像をつなげたものです。パーサビアランスは2021年の2月18日に火星へ着陸しました。それぞれの画像は2021年3月4日から2024年7月2日までの間に撮影されたものです。パーサビアランスには何種類かのカメラが搭載されています。ハザードカメラは大きな岩や溝、砂丘などの危険を検出するためのカメラです。パーサビアランスには前方に4台、後方に2台のハザードカメラが設置されています。画像は前方のハザードカメラの1台で撮影されたものです。火星に着陸以来、パーサビアランスはこれまで 27km 以上も走行してきました。この動画では時間が進むにつれて少しずつ風景が変化していきます。場所によってさまざまな岩石が見られます。岩石に穴を開けるシーンや火星表面にサンプルを入れたチューブが置かれたシーンなども出てきます。皆さんもパーサビアランスとともに火星の旅路をお楽しみください。